夢にも当てがあるならば二人で行くもいい。なのにどうしてすだれ雨不意に二人を引き裂いた。どうも皆様こんばんは。お元気ですか？ただいま。みんなもお帰りなさい、ね。こうしてですね、また北海道札幌に帰ってくることができました。皆様のおかげです。ありがとうございます。夜の札幌すすきのしぐれ、男は行きずり、女は傘を差す。夢待ち通り夢はしご、どこか気がある。肌がお願いします。惚れたねほの字だねほ、惚れたねほの字だねほ。幸せと思いたがるよ。棘の痛み忘れれば花はどうせ枯れるのに。何もいらない、何も今夜このまま、今夜恋の色はスカーレット、ただ一筋に、ただ一筋に、恋を重ねた二人だから、振り返ることなど何もない。見上げる空は真夏の月よ、心浮かれて、ああ離れずにいよう、ああ離れずにいよう。
僕ね、やっぱり歌手なんですけどね、非常に、ね、歌に励まされましたよね、今年。特にね、自分の歌もいっぱい聴きましたし、ひばりさんの歌もね、もうこんな歌あるんだって感じでね。で、今だからこそその突き刺さる詩ってあるんですよね。で、僕好きな歌はね、どっこい俺がいるとかあるんですよ。あれにね、ものすごく支えられましたよ。ですからね、ファンの皆さんも、きっとこうして山内圭介の歌を聴きながらね、過ごしてらっしゃるのかなーなんてこう想像しながら、はい、過ごしておりました。皆さんにもたくさん心配をしていただいた、この2020年だったと思います。もうそれは痛いほど伝わってきております。しっかりとあなたの心が僕の気持ちを支えて、くれました。これからはですね、皆さんにね、この思いを時間をかけて、ご恩返し、ご期待に応えられるように、とにかく山内圭介が一日でも長くね、歌い続けることをここでお約束させてください。皆様、どうぞ今後とも山内圭介を見守っていただきますよう、よろしくお願いいたします。